今日傘いるかな。どうしようかな。でも今日は荷物を置いたらいいや。持っていくのやめよう。行ってきます。やっぱり傘持っていけばよかった。荷物までびしょびしょだよ。おかえり。ずぶ濡れでどうしたんだ。天気予報では曇りだったのに外れて雨に降られちゃったんだよ。傘持ってくか迷ったから余計後悔しちゃってさ。この梅雨の時期、毎日天気予報をチェックして傘を持っていくか迷うのはストレスだよね。でもそれを一発で解消する傘があるよ。どんな傘なの？教えて。それじゃあ今日はモンベルの軽量傘を紹介しよう。